出せるけど、ちょっとフックかけたいですね。フックをかけて少し距離を出したいけど、ちょっと下のライがこれフックかかんないライだね、これかかりづらい。かかるだろうか。かかる。まあなんとか。さあまた9番ヤンを借りてグランディスター9番ヤン打ちます。さっきはめっちゃ抜けが良かった。これは広告にならないな。ナイスパー。それこれやばか、合ってるよ、絶対合ってる、絶対合ってる。冗談みたいなこと。ナイスです。合ってます、合ってます。富山すごいっす。取れればな。もうちょいなんだな。今のもね、はい、インパクトがこうなっちゃって、膝がのバカったままなんですよ。あ、はいはい、最後しっかりもっと伸ばせたら、こうね。そうですね。そうか。こうか。そうそうそう、はい。こうですね。はい。これがちょっと吉田さん、それですよ。はい、今のは吉田さん、はい、僕の行けなかったところは何でしたっけ？左膝が曲がったのは伸ばしていきましょう、ね。これを読んどけば。これのこれはですね、はい、日めくりゴルフカレンダー、はい、私があのトップコーチたちに教わった、はい、数々の名レッスンが載っております。これです。なるほど。飛ばしたければ左膝を曲げて伸ばす。いいこと書いてあるんですよ。はい、誰が言ったか誰が言ったか、非常にいいアドバイスが書いております。そうなんですよ。これですよ。これ皆さん、はい、飛ばしたければ左膝を曲げて伸ばす。これを今やれば、そうですね、これはラウンドに持ってくればいいですね。はい、でこう見てね、はいはい、まあ、他にも多分吉田さんのね、あのアドバイスで、そうですね、はい、書いてあるんで、はい、皆さんぜひぜひご覧ください。すいません、なんかありがとうございます。すいませんね。ありがとうございます。はい、宣伝でした。最後にやっちゃったよ。もうなんだよ、これがまだ自分のものになってないですね。よし。
一声。さあ、今日1ラウンド終わりました、まあ、久々日本で久々のゴルフだったんですけど、まあ、本当結構ね、まあ、何度もここのコース来てるんですけどね、ちょっと手強いところが、ね、ありますよね。特にやっぱりもう苦手な8番、今日ももう苦手なままザクザクやってダボになってしまいました、まあ、だけどね、ドライバーはちょっと少しなんとなく打ち方が分かってきたかなという感じです。なんか最後の方ね、クラブが鋭角に入ってちょっとつっつき始めましたけれども、ラウンドの仕方は吉田プロのおかげで分かってきたかなという感じがしますので、まあ、またぜひね、リベンジしに来たいと思います。はい、以上です。